はい、こんにちは。時田博光です。今回は、すごいね、テーマでやっていきます。頭が悪くなる習慣についてです。これはですね、SNS で、質問が来てですね、僕、勉強が全然できませんと。で、これはやっぱり頭が悪いからですかっていうのね、質問が来ました。はい。結果から言います。頭が悪いんではなくて、実は生活習慣、普段の日常生活でやってしまってる行動とかで、実は、勉強がしにくい環境になってたりとか、しにくい頭にね、なっちゃってることがね、多いんですよ。なので、それについて説明していきたいと思います。で、一番最後に、この動画の最後に、この一つだけでいいんで、押さえておいてほしい。これをまずは知ってくださいっていうね、救済策についても説明しますので、最後までぜひ見てください。はい。では、いきます。ここに書いてますけど、頭が悪い人っていうのは、実は結果、損しちゃうんですよ。損。ね、悪い感じしますよね。損しちゃうのみたいな。ね、まあ、言われたら確かにそうだけど、でもあんまり実感湧かないよなって、勉強をしたって、役に立つ場面っていうのはちょっとわかんないんで、まあ別にいいです。みたいなね、いうことを言う人もいるかもしれませんけど、やっぱね、損しちゃうことってあるんですよ。例えば、これ勉強できる勉強できないとかではなくて、考えることをこう放棄しちゃう人ってどんな損をするかって言ったら、例えば前ペイペイのキャンペーンあったの知ってますかね。なんかこう買ったらね、物を買ったら全額キャッシュバックしますよとかね、半額キャッシュバックしますよみたいなキャンペーンあったと思うんですけど、あの時に、電化製品をね、買いに行った人の中で損しちゃってるね、人ってたくさんいたわけですよ。どういうものかって言ったら、その PayPay のキャンペーンがあるので、電化製品ね、買いに電気屋さんに行きますよと。ね、電気屋さんに行って、自分がなんか欲しかったね、前からちょっと欲しかったんだけど、実際に買いには行かなかったと。でもこのキャンペーンで買いに行こうってことで見に行ったら、1万円の商品が、自分が欲しかった1万円の商品が、今だったら 20% 引きですよって書いてるんですね。20% 引き、安いじゃんってね。で、しかも PayPay のキャンペーンで、さらに安くなる可能性もあるなって、もうこれは買いだって感じで、8000円を出して、買うと。20% 引きなので、2000円引かれて8000円で買うわけですね。これで満足。でも、まあ、満足してもいいんですけど、でも本当にそれってお得だったのかっていうのを見ていくと、もちろん全部の店舗じゃないですよ。全部のお店ではないんですけど、一部のお店では、実はその商品、その PayPay の、キャンペーンがある前は、実は8000円でその商品売ってたりしてたんですね。つまり 20% 引きって書いてるけど、実はいつも8000円で売ってるわけですから、その1万円の商品が値引かれて、ね、お得になったわけでは実はなかったわけです。単純にいつもの値段価格帯でやってるのに、ね、たくさんの人が買ってしまうみたいな状態がなりました。こういうのが損しちゃうってことなんです。もっと言うと、ね、値段さらに上がってるケースだってあるんですね。普段8000円で売ってるのに、値引きしましたみたいな 20% 引きですみたいなね、1万2000円です高いやんみたいな4000円も高いじゃんみたいな感じになってるのに気づかずにわーいわーいって得したって感じで、過ごしてしまう、それってむっちゃもったいないですよね。ということでちゃんと考えたりとかちゃんと調べたりとかね、するっていうことがこの頭が悪くなる人からね、脱する、頭が悪くなる習慣から抜け出す、方法についてね、今から言っていきたいと思います。ちなみに、そういうふうに考えなくしたりとか、テストでね、求められてる頭がいいっていう状態にならないためには、どういう行動をとってるのかっていうのをね、考えていきたいとします。それは、実は頭が悪い人は、こんな行動をしてるんです。例えば、はい。これまずいレベル1っていうのがあります。はい。これはね、今日から改善できると思います。もちろん、全員が全員じゃないと思いますよ。すごい依存症になってる人であれば、なかなかやめにくいね。もういつもやってんだよって。ね、なかなかこれはやめられないよ、みたいな人もいるかもしれないので、誰でも彼でも今日からってわけではないですけど、割と今日からね、もう改善しやすいものを、
紹介していきたいと思います。はい、1つ目いきますよ。ランキング、能力診断を自分で行うってやつですね。これ何かって言ったら、皆さん、なんとかランキングって好きですか？これ、今、住みたいランキングとか、好きな男性ランキングとか、いろいろありますよね。そういうランキングを見て、ここ一番美味しいらしいよと。ね、それだけ見て、行動する。ね、食べログで、点数が高いから、行こうとか、そういうふうに見るっていうような行動ですね。で、それから能力診断って何かって言ったら、適性診断とかね、ありますかね。イエス・ノーで答えられるようなやつをやって、僕ってこういうタイプなんだ。私ってこういうふうなこういうふうなタイプだからうまくいかないんだ。みたいな感じで、これを自分でやっちゃうってやつなんですね。専門家、その心理とか、どういうふうな心境でそうなってしまうのかっていうのを、プロの人から見てもらって、で、適切な行動をこれから一緒に取っていきましょうねっていう風に動いてくれてたら全然いいんですけど、自分でなんか雑誌とか見たり、インターネットのね、診断とかして、私この病気かもとか、私こういう風なタイプだからうまくいかないのかなっていう風に自分を決めつけちゃうっていうタイプのね、人ってのはどんどん頭を使わなくなってしまう。ね、言われたまま、そうなんだ、私ダメなんだ、みたいな感じで思い込んでいきやすくなってしまうので、これをぜひやめていきましょう。つまり、ランキングを見て行動するとか、そういう診断をね、して自分を決めつけるみたいなことをやめていきましょうねってことをいう話なわけですね。はい、続いていきましょう。朝に甘いパンや飲み物をやめましょうっていうやつですね。やってしまってる。はい。これ、これもね、たくさんいると思うんですよ。で、これなんで悪いかというとですね、朝に、その前にお水を飲んだりとかですね、運動したりとか、ちょっと何か食べた後に、甘いパンとか飲み物飲むんだったらまだいいんですけど、いきなり、朝起きてから甘いものを食べるとどうなるかって言ったら、血糖値が急激にドーンって上がるんですよ。むっちゃダーンって上がるんです。で、そうするとどうなるかって言ったら、体ってね、人間の体、頭ってすごくよくできてて、その血糖値が上がりすぎてるから危険だって、この血糖値を下げなきゃっていうことで、インスリンっていう、ホルモンがですね、体から出てくるんですよ。そしたら血糖値が急激に下がってきます。するとどうなるかっていうと、必要以上に血糖値を下げてしまうので、甘いものを急に食べるとやばいってなって必要以上にインスリン、ね血糖値を下げるホルモンを出してしまうので、頭がボーっとしやすくなっちゃうんですね。つまり甘いものを食べてしまうと体が、ねそれを守ろうとして、血糖値を下げる。つまりテンションを上げる、この気持ちがね、なくなってしまうように、体が動いてしまうってことなんですね。だから朝から甘いものとか甘いパンとかね、甘い飲み物とかをすぐ摂取してしまうと、一日ちょっとぼーっとしがちになってしまったり、なかなかね、なんか今日頑張れなかったなって思いやすくなるので、ぜひね、毎日食べてる人であれば、まずは週4回とかね、週5回ぐらいにまずは減らしてみるってことをお勧めします。はい。では次行きましょう。運動をしないってやつですね。はい。これも、実は体の動きとか血流ですねっていうのと、この勉強ができるとか頭が良くなる悪くなるっていうのはすごく、関係性があってですね、勉強始める前に何か運動したりとか、何か少しでもいいんですよ。もうわーってすごい激しめのね運動まではする必要ないんですけど、散歩したりとかする人と、ね、体を動かしてからする人と、もうずーっと机の上にもうこもってもう、ガリガリね、よし覚えるぞみたいな感じでやってる人、どっちの方が伸びやすいか、ね、頭に、定着しやすいかっていうと、実は一回運動してからの人の方がメリハリがついたりとかですね、勉強に向かう頭の回転が速くなったりとかするっていうことがあるんです。これは私のね指導してる生徒たちも結構取り入れてもらってて、人によってなんですけど、散歩する人もいれば、ラジオ体操みたいなことをする人もいれば、柔軟体操みたいなのとか、ちょっと筋トレしたりとかしてスタートするっていう方が、よし今から体も動くんだね
ね、頭も今から体動かしたりとか活動するんだね OK っていうことで準備ができるので、これをするのは大事だということですね。なので運動せずいると血流が悪くなったりとか、同じ姿勢でこう頭にどんどん血液がねいかなくなっちゃうので、こう頭の回転がどうしてもやっぱ鈍ってしまうってことなんで、軽く運動、もう本当に家の中、今だったらね、コロナウイルスとかの影響で自宅で自粛しないといけないってことなんで、お家の中で、本当に1分全く運動してない人はもう1分とかでもいいんで、ちょっとねうろうろまず歩いてから勉強してみるとかするのをねおすすめします。はい。で続いて赤シートの使用。これも、もう昔から使われてるものなんで、私使ってるって人もたくさんいるかなと思うんです。で、赤シートを使ってるからもうイコールダメですよってわけじゃないんですけど、赤シートを使って勉強する人たちのほとんどの人が、赤シートでなんかその文字を消してですね、そこだけ覚えるってね、消した部分を覚えるっていう勉強法をしちゃってるんですけど、これ記憶の定着率がむちゃくちゃ悪いです。全く同じ文章で同じこう言葉を書いたりとかするんだったら、答えられるかもしれないんですけど、テストで出てくるときって文章がちょっと変わってたり、数字が変わってたり、言い回しが変わってたりとか、聞き方がちょっと変わってたりして答えられない、なんだっけなみたいな感じになりがちなんですね。つまりそうやってただ隠して、これなんだっけなって考えて見て、そっかこうだったんだみたいなことを何も喋らずにですね、もうただ見るだけで、やってるっていうのはかなり、頭がねこう回転しにくい、記憶が定着しにくいので、ぜひねこの赤シートをただ使用する、ね、ただ見るっていうだけの勉強法はねやめた方がいいと思います。はい。では続いていきましょう。文句は言うけど改善策を言わない、それに同調する。これも結構あるんですね。分かりやすいので言ったら、SNS とかで、ね、なんかこう悪口、人の悪口とかね、有名人の悪口とか、ああいう人いると思うんですけど、その悪口言ってもいいんですけど、それはここが良くないよって、こうしたらいいよみたいな改善策とか、ね、ここはこういう意味で、こういうふうに改善したらいいと思いますよみたいな、いうような形で言うんだったら全然いいんですけど、誰かを叩いたりとか誰かを攻撃してね、それでただね言いっぱなしね、お前はダメなんだとか社会不適合者だみたいな感じでただそれを言うだけっていうのは、どんどんそれが染みついてですね、どんどん自分が弱いとか自分がダメなところを認められなくなってしまうので、自分がなんか失敗したらそれに対して向き合ったりとかそれを解決しようとしないので全然成長しないんですね。でさらに、ただ同調する、誰かが攻撃してるから自分も攻撃してしまえみたいなね感じの頭の使い方をしてると、もう全て誰かが、ね、すごい盛り上がってるところだけにしか目がいかなくなってね、何でもかんでもめんどくさい、だるい、やりたくないみたいな感じの、ね発想になりやすいです。私の生徒も昔、そういう人結構いたんですけど、やっぱり、勉強に向き合ったりとか失敗してしまったり間違ってしまうともう塾に来ないとかねいう人もいたりしたので、やっぱりその失敗に対してどういうふうに向き合うのかとかそういうとこにちゃんと、行動をね結びつけるのっていいんですけど、ただ人の悪口を言って自分ですっきりするっていうだけの、いわゆるストレス発散ですかね、ことをするとどんどんね頭の回転が悪くなるなっていうふうに思います。はい。では続いていきましょう。はい。これはまずいレベル2ですね。これは3日ぐらいかけたら改善できるかなと。結構意識して3日ぐらいやるとできるかなと思います。もちろんね、先ほど言ったように1週間とか2週間とか、1ヶ月2ヶ月とかね、かかる人もいるかもしれませんが、割と、これも改善しやすいものなので紹介していきますね。はい。1つ目、常に飲食しながらの作業。これはですね、特に今自宅で勉強したりお仕事されたりとかねしてる人多いと思うんですけど、常に何か飲み物食べ物をこう常備して、それでやってしまうと頭の回転むっちゃ悪くなります。流れ作業とかだったらいいかもしれませんけど、何かを覚えたりとか何かを解釈するね、考えたりとかするのはすごく向いてないです。これをしてしまうとそっちの方にこうお腹の方にですね、
ずーっと血流というか血がそっちに溜まっちゃうんですね。頭を今使おうとしているのにもかかわらず、胃の方に血を流しているってことは頭の方に血が流れていかないわけです。なので、こう覚えたりとか考えたりとかね、脳を使おうとする方に、いかないので効率がむっちゃ悪いんですね。もちろん何か飲んだりとか食べたりするの全然いいんですけど、それは、自分が何時にとか、これが終わってから飲もうとか食べようみたいな感じで、するのをお勧めします。はい。では続いていきましょう。誘惑するものが溢れてる。これさっきの飲食しながらの続きなんですけど、飲食を常にしちゃう人たちっていうのは、ほとんどの場合、こう見える範囲になんか食べ物とか飲み物とか置いてるんですよ。で、まず、その見えてるところのものを排除するっていうのがいいですね。これスマホとかでも一緒なんですけど、スマホをつい触っちゃう人であれば、スマホがこう見える範囲、ね、触れる範囲に置いとくのはやめた方がいいと思いますね。で、さらに、お菓子とか、漫画本とか、要は、なんか自分が休む時間帯に、使うものとか、自分が勉強じゃなくてオフの状態ですね。こうリラックスしたいとか、休みたいなっていう時に、使うものとか、あるものをできるだけこう視界に入れないでください。つまり、勉強してるところに漫画とか、もう本当に、勉強に関係ない漫画とかですね。とか、こう、お菓子とか、ゲームとか、スマホとか置いとると、見てないようで見えてしまってるんですね。脳には情報がいってるんですよ。だから、こう、楽しようぜとか、ね、もっとね、楽しいことしようよとか、ね、こういうことやるのめんどくさくないみたいな感じで、勝手に頭が、信号を出してくるんですよ。むちゃくちゃ怖いですよね。なので、これはやめましょうっていうところです。はい。で、続いて、答え合わせ。能力診断ってやつですね。これ答え合わせって何かっていうとですね、先ほどのランキングにちょっと近いんですけど、自分のやってることが合ってるか間違ってるかだけで判断してしまって、一歩目が書けないんで、もう最初からこう答えを見ちゃうとか、もう何も考えずに、とりあえずもう、その診断だったりとかですね、のまま行動するっていうやつですね。さっきの、レベル1の話で言ったら、見て、うわーそうなんだって思い込んでしまってるっていう感じなんですけど、これは勉強の流れとかですね、こういう風にやった方がいいよみたいなのに従って、やってしまう、勉強してしまったりとか、行動してしまうとどうなるかって言ったら、次もまた答えがないと、やり方がないと一歩目を進めなくなってしまうんですね。そうなってしまうと、新しい問題には常に解けなくなってしまうので、全部は暗記しなきゃいけないわけです。これむちゃくちゃ大変ですよ。受験の問題全部暗記するなんてむちゃくちゃ大変ですからね。そうではなくて、自分のこう答えが、自分がやったことが合ってる間違ってる、ね、どちらにしてもちゃんと受け入れるってことが大事なんですけど、ただ答え合わせをして、ね、この自分がやってることがね、どこが間違ってるのかっていうのを見つめるんじゃなくて、ただ合ってるか間違ってるかだけに、焦点を当てて、考えてしまって行動するっていうのはすごく危ないよというところですね。はい。では次行きましょう。行動前の理由探し、動かない。これはですね、例えば、朝起きられない人たち、がいます。私の生徒にもね、いますし、過去のね、生徒たちにもいましたけど、彼らの、その生徒だけではなくて、なぜ起きられないかといったらですね、これ感情が先に、働いてるんですね。どういうことかって言ったら、まず目がちょっと開けますね、朝ね。で、目を開けて何を考えるかといったら、まず感情が働くんですね。眠いなーとか、ちょっと今日寒いなーとか、ね。布団から出るのやだなもうちょっとあと5分だけ寝たいなおやすみみたいな感じに、なってしまうと。これ何してるかって言ったら、行動する前に理由探すんですよ。眠りたいっていう、目的のためにですね、寒いなとか、ね、外に出たらもうめんどくさいぞとか、
ね、嫌だなとか眠いぞみたいな感じでいろいろこう自分に対して、誘惑を与えてくるんですね。さっきの誘惑するものが溢れてるみたいな話に似てますけど、つまり感情が働いてしまって行動をしなくしてるんですね。頑張ろうとするのに、障害、ね、邪魔になってるよってことなんですね。じゃあこれどうしたらいいかって言ったら、そういう風な感情が働く前にですね、目がうっすらでも開いたら次何するかっていうのを決めとくんですね。例えば、目がじやっとこう開いたら、こう部屋の中に寝てるところにですね、カーテンがもしあって手に届くところにあれば、カーテンをただ開けるってことを行動してください。つまり、朝目が覚めるか覚めないかわからないけど、それぐらいの時になったらですね、もうってなったら何も考える前にカーテンをバッて開けると。ね。そういうふうな行動を作っておくんですよ。で、カーテン開けたら次何するかとかも、事前に、つまり、前日とかにね、決めておくといいかなと思います。はい。で、この行動前のね、理由探しをしちゃう、ね、習慣ついてる人っていうのは全然動かないわけですよ。動かないというか、動かない理由を探してるんですね。ね、いやだってこれやってもしょうがないしとか、ね、これって効率悪いしとか、こうやっても無意味だしみたいな、なんかいろいろこう理由探してるんですね。ね、最初の方に言いましたが、僕能力ないしとか頭悪いしみたいな感じで理由を探して動かないわけですね。これは理由を探して動かないんじゃなくて、動かないために理由を探してるわけです実は。なので、そういうふうに頭は考えてしまいやすいんですね。できるだけ行動しないように、いろんな理由を考えてしまうので、そうやって考える前にもう、ここに座ったらこの順番でペンを持つとかノートを開くみたいな感じのことをもう決めておくわけですね。で、決めてそれを声に出してね、やってみるっていうのがいいんですね。はい、座りました。ペンを持ちます。ノートを開きます。ここにペンを当てて、ここの文章をまず声に出す。はい、みたいな感じでやると行動しやすくなるんです。つまり自分に対してスイッチを入れるっていうのがね、すごく大事になってきます。はい、じゃあ次行きましょう。はい。これも結構そうですね。今日はやばそうだなと考えたり書き込みをしたりするってやつですね。先ほど、ダメ出しをするとかね、人に対してこれ良くないよって批判するみたいな話をしましたが、そもそもね、起きて、今日やばそうだなとかね、悪いこと起きそうだなとか考えたり、SNS とかで、ね、書き込みをするっていうのを、やめましょうっていうことですね。はい。これをやってしまうと、本当にね、頭悪くないんですよ。というのも、生徒にもやっぱり、朝からね授業をしたりするときにこうなんていうか良くないね、なんかこう今日なんかうまく頭が動いてないんで計算多分間違えると思いますとか、今日はちょっと良くないんでダメだと思いますっていう人って割と伸びにくいんですよ。だし、こうテストを見たしても結構試験にね弱いタイプがこのタイプですね。多いです。なので逆にですね、朝こう授業とかね勉強始まる前に、ね、今日ちょっとね、いいことね、ありそうだなとか、今日の、勉強でこれ終わったら、ね、自分が好きなこのアイス食べようとかこのチョコ食べようみたいな感じで、自分に対するご褒美をね決めてる人っていうのはかなりね勉強に対してのスイッチが入れやすいので、結構ね効率も同じ時間勉強してるはずなのに全然勉強効率が違ってきたりするので、つまりこうやってネガティブなことを朝こうやって考えて、しまったりとかSNS にねこう投稿書いてしまったりとかね、もう今日ダメだって今日もダメだみたいな感じで書いてしまうと、それがどんどん習慣化してしまって、どんどん楽な方にとかできない方向に、なってしまいやすいですよっていう話です。はい。じゃあ続いていきましょう。これまずいレベル3ですね。これ2週間ぐらいかけて改善できるかなと思います。で、やっぱりね人によっては3ヶ月とか場合によって1年ぐらいかかる人もいるかなと思うんですが、これも紹介していきたいと思います。
はい、行きましょう。返答が分かりました。はい、ばっかり。これ結構いるんですね。塾とか、学校の先生とかもあるんじゃないですかね。何か、分かったのかとかね、これはどうなんですかとかね、これね、こうなんだよって、なんか説明した後に、分かりましたとかね、あ、なるほどとかね、はいとかね、分かったのはいみたいな。返事はいいなと。返事はいいなと。分かったのかと。はい。だけど、大抵の場合、これ分かってないんですね。大抵の場合は再現できない。もう一回解いてみるとか、もう一回、それを書いてみるとかね、喋ってみるってしてみると、ほとんどできない。なんでかって言ったら、これ、とりあえず、なんか分かった気になってるっていうね。これが一番結構ね、深刻な部類の一つなんですね。自分では分かったつもりになってるっていうのが一番まずくて、少なくともその場で、分かったな自分はって思ってるわけじゃないですか。に対してできない時のこのギャップが大きいんですよね。あれ分かったはずなのにとか、できたはずなのになんでできないんだろうみたいな感じで、ギャップに苦しんでですね、無駄に悩んで、無駄に苦しんで、こう友達とか巻き添えにしてですね、みんなで悪くなるみたいなね、もう本当に地獄のような習慣になってしまいやすいんです。はい。なので、本当に分かってんのかどうか、ね、分かったのかって言われたときに、おすすめはですね、その先生にとか、その教えてくれた友達とか先輩とかに、対して、今教えてくれたことをもう一回自分でちょっと言うんで確認してもらえますかって言ってください。それ言う人はね、むっちゃ伸びる。マジで伸びるんで、ぜひね、それ言ってほしいなと思います。はい。要は、今言ったことがちゃんと再現して喋れるかってね、喋ってるかどうかっていうのを確認してもらうとですね、意外と自分が分かってなかったりとか、覚えきれてなかったりとか、メモしきってないとか、いろいろ出てくるんですよ。で、そのいろいろ出てくる、おいおい、さっきこれ言ったぞ、みたいな、これ大事だって言ったじゃん。あ、そういえばそういうこと言いましたね、みたいな。確認になるんで、自分の記憶っていうのを、よりこう、高い意味での、定着に、持っていってくれるので、ぜひこれもやってほしいなと思いますね。はい、続いていきましょう。自分の意思がよくやっても無理との思い込みがね、あると。これ、質問していただいた人の多分習慣なんですよ。自分の意思が弱い、自分は意志が弱いなとかね、やっても当然無理なんですよねっていう思い込みがあると。で、この思い込みってね、どこから来るかって言ったら、一番最初は自分じゃないんですよね。ほとんどの場合は周りの人の影響ですね。友達とか、場合によっては学校の先生とか塾の先生とか先輩とかね、親御さんとかそういう場合もいろいろあると思うんですけど、お前はねやってもダメなんだよとかね、お前どうせできねえよとかね、お前じゃダメだみたいな感じのこと言ってくる人いるんですけど、もう無視しましょうね。むちゃくちゃへこむと思います。私も昔ね、かなり嫌なことを言われて、もうすごい苦しんだりとか、辛いことあったりして、いじめられてた時期もね、あるんですよ。なので、もう人に対してね、もうなんかこの野郎ってね、クソとか思いながら言ってたり、どうせ自分はみたいな感じの時もあったんですけど、そういう時ってね、ほんと全然成長しないんですよ。もう本当にただ愚痴を言ったりとか、さっきの書き込みをしたりとかするだけで何にもこう改善をされないと、もうこれ最悪ですね。で、意志が弱いわけではないですし、やっても無理って思い込みってね、はっきり言って、嘘ですね。これ前のね、動画とかでもね、話をしたんですけど、高校卒業しても、ドッグっていうのを、英語の通じに書けない子とかもいたんですけど、1週間でね、800語、900語ぐらいの英単語を覚えてきたりしたわけですよ。つまり、それは何を物語ってるかって言ったら、頭が悪いんじゃなくて、やり方を知らない。そして、一緒に頑張ってくれる、信頼できる人がいないっていうだけだと思うんですね。で、そのだけが結構でかいと。周りで今までそうやって自分の能力とか、自分が頑張ろうとしていることに対して応援している人がいなかったらなかなかやっぱ頑張れないので、でも世の中にはね、あなたのことをね、ぜひ応援したいっていう人はね、いっぱいいますよ。それは、どうやって応援してくれるかって言ったら行動する人ですね。まずは質問する。ね、自分の意思が弱いとかね、やっぱ無理なのかなとか思ったかもしれませんけど、そうやって SNS で質問がしたから今こうやって話をしてるわけです。なので、その自分が質問したことによって世の中とか環境とか誰かが動かせるっていう、それに気づいてほしいなと思いますね。はい。
じゃあ次。はい。誰にも質問しない。これですね。自分がなんかこう疑問があったとしても質問をしないと。ね、分かったからとかいうのもありますし、こう緊張してとかちょっと勇気がなくてとか、あの先生怖いからみたいなのあると思うんですよ。ね。だから誰でも彼でも、こうね、全員に質問できるようにしましょうっていう話ではなくて、誰でもいいんです。もう一人でもいいし、一科目だけでもいいので、聞ける人をぜひ作ってほしいなと思います。これは、実際にね、会う人だけじゃなくて、今まあ、そもそも会えないかもしれないですけど、こう SNS とかで、こう、自分が悩んでることとかね、質疑応答をやってる他のね、教育系 YouTuber の方とかもたくさんいらっしゃいますから、そこにね、投稿してみるとかいうのもすごくいいと思いますよ。運が良ければね、その人たちからもどんどん返答が返ってきて、その改善策ってね、分かりやすい改善策とか、すぐ実行したくなるような、ね、ものもたくさんありますんで、ぜひね、そういうのを、挑戦してみるといいかなと思います。これもね、質問し方が上手い下手とかじゃなくて、まず質問するってことですね。したら、自分がどこが分かってないとか、自分が、何がよく分かんないのかっていうのをね、明確になります。一番は分からないことが分からない。これがね、一番悲しいし、一番辛い。すいません。なんか質問したいんです。ここちょっと分かんないんです。分かんないですけど、何が分かってないのか分かんないので、ちょっと、いろいろ私に質問してみてくださいとかね。私にちょっといろいろ聞いて、どこが分かってないのか、教えていただけますかみたいな感じで、切実な願いとしてね、頼んでみることをお勧めしますよってことです。はい。じゃあ次、自分の主張を曲げず質問に答えない。これもありますね。なんか質問してね、これどうなのとかね、これはやったのって言ったら、言い訳を始めたりとかですね、僕はこういうふうに思ってて、こうで、みたいな。いやいや、今質問したことにまず答えてっていう人。うん。これはやっぱね、伸びにくい。むちゃくちゃ伸びにくい。これ生徒でもね、過去言いましたけど、やっぱり、私のやり方が 100% その人の、役に立つかはわかんないんですよ。ただし、私が今まで教えてきてうまくいったやり方だったり、いろんなね、人たちの本だったりとか、記事だったりとか見て、科学的にもちゃんと根拠を持って、これはいいんだなって思うものを提供してるんですね。で、それがね、前のあの生徒と似てるから同じように、こういう風にしたらうまくいくよって話をしたとするじゃないですか。それに対して、まあ、それもわかるんですけど、僕はね、こういう風に考えてて、みたいな。いや、まずやってみようよっていうことなんですけど、それを行動しないとか、そもそも質問に対して答えてない。ね、こっちから質問に対して、ね、例えば、野球のそのやり方とかね、野球のピッチング見せてって言ったら、僕サッカー得意なんでサッカーのシュートのやり方見せますねって言われる感じですね。そういう子ってむちゃ伸びにくいんですよ。コミュニケーションが取れてないっていうのは、問題をきちんと読み込んだりとか、読み取ったりとか、答えることができない子たちがね、やっぱ多くて、いわゆる国語ですね。いわゆる国語の点数がすごい低くて、結果的に自分の第一志望に行けないとかいう人がね、多いかなと思います。はい。このね、自分の主張を曲げないというところはね、本当に結構ね、時間かかると思うんですよ。正直、これを改善するっていうのは。時間かかっちゃうかもしれないんですが、でも、まずは話を聞いてみる。で、やってみる。ね、3日とか4日とか、その言われたことをまずやってみる。で、そこでうまくいかないことがあったらぶつけてください。その教えてくれた人とかね。私もいろいろやってますけどね、これうまくいきませんでした。どうなってるんですかみたいな感じで、もしあればね、言ってきてください。で、それはどういう感じでやってみて、ね、こういう風にやったらここがうまくいきませんでしたとか、ここはうまくいきましたみたいなのが多分出てくるんですよ。で、出てきたら、それを修正するために次どういう行動を取るかとか、どういう風に考えるかとか、どういう風に過ごすかみたいな、そのね、案を、次になる策を得られますけど、一番最初から正解を求めるようなことをすると、なかなかうまくいきにくいですよっていう話です。はい。で、これはですね、割と進学校の子たちに多いかなと思いますね。ありますかね。わからないね。物がね、自分の持ってるものがどこにあるかわかんない。とりあえず親に聞こうみたいなね。ママに聞こうみたいな。パパに聞こうみたいな感じで言ってしまうと。お母さんに聞いてしまうみたいな。感じなのは結構まずいですね。それ何かって言ったら、自分で頭の中で整理されてなかったりとか、困った時もう親っていうね、それじゃなくて困ったら
この友達とか、この、先生とか、この知り合いとか、この SNS の人みたいな感じはいいんですけど、とりあえず、わかんない。とりあえず、ね、ママのとこに行って、ね、ママ、これどういうことみたいな、これどうなのみたいな感じで聞いてるのはね、思考が止まってしまいやすいですね。自分で考えるのを放棄して、誰かに、考えてもらう。で、しかも、親ってのは、かなりね、なんていうかな、バカにしてきたとしても、答えてくれたりとかするわけですよ。やっぱり子供なんで、答えてくれるケースで、あると思うんですよ。全然答えてくれないよ、うちの親は、みたいな人もね、いると思うんですけど、そういう感じで、なんだかんだでやってくれたりとか、答えてくれたりとかしちゃうわけですよ。で、それが習慣化すると、自分は分かんないんだ、バカだな、じゃあ毎回聞かないとな、みたいな感じでやってしまうと、頭が動いてないです。人に聞くときっていうのは、ね、家族じゃない人に聞くときっていうのは、多少なり緊張したりとか、多少なり前どうだったかなとか、今なんて説明したらいいかなとかいうのをいろいろ考えるわけです。で、その考えることがすごく大事。ね、うまく質問したりとか、うまく喋るっていうのが大事なことではなくて、その人に対して、どういうふうに言ったら分かりやすいかなとか、自分が思ってることが伝わるかなみたいなことを、きちんとね、考えていくっていうのがすごい大事だなというふうに思うわけです。はい。今、ダーッと言いましたが、ちょっとね、おさらいしていきましょう。レベル1からね。今日から改善できるものっていうのは、一つランキング、能力診断を自分で行うってやつですね。はい。これ、相性診断みたいなものですね。で、これ、能力診断って書いてますけど、さっきのレベル2のところにね、書いてあるもんですね。ここ、ちょっと書き方間違ったかもしれないです。すいません。資料にね、訂正があります。はい、失礼しました。で、言ってるのは、誰かが言ってるね、ランキングとか、これが合ってますよとか、あなたこういう病気ですよとか、あなたこういう風な、症状ですよみたいなことを勝手に自分で判断しないってことですね。そうじゃなくて、もしちゃんと診断してもらいたいんだったら、お医者さんとか、そういうプロの人とかに、聞きましょうって話でしたね。で、甘いパンとか食べてしまうと、ね、何も食べずに、ね、何も飲まずにいきなり朝ごはんで甘いパンとか飲み物食べると血糖値がね急激に上がって、それを止めるインシュリンっていうのが出て血糖値が急激に下がって頭がぼーっとしちゃうよって話ですね。で、運動しないっていうのは、ね、血流がちょっとよく頭に回らなくなってしまいやすいので頭の回転が悪くなるよって話で、赤シートの使用っていうのは、柔軟に問題に対応できなくて、自分が書いた形とかね、教科書に書いてるそのまんまは覚えられるけど、応用されたら覚えにくいよっていう話ですね。だから赤シートだけ使って見るだけでは伸びませんよっていう話です。はい、文句は言うが改善策は言わない。これも、ただ自分のねストレスの吐き口で、行動して喋ったりとか、なんか書き込みしたりとか、誰かがね叩いてるから俺も叩いちゃえってするのはね、頭の回転を本当に止めてしまったりとか、心が卑屈になってしまって、なかなかね自分の失敗も認められにくくなってしまうので、本当に頭が悪くなっていくと思います。はい、続いて、3日ぐらいかけて改善できるやつは、常に飲食しながら、なんか食べながらとか飲みながらっていうのはやめましょうっていう話ですね。そうしてしまうと、胃の方に血流がいってしまって、脳に全然血流がいきませんよと。なんで頭の回転悪くなりますよって話です。で、それから誘惑するものが溢れてると、気になってしまって集中するのがなかなかできませんよって話。で、それから答え合わせっていうのは、答えをありきで行動してしまう。ね、答えがないと動かないよみたいな。これはテストとか問題を解く上でそういうことをしてしまうっていうことですね。で、続いて行動前の理由探し動かないっていうのは、朝起きたくないなとかね、勉強したくないなって理由付けで、まだ時間があるからと、まだ余裕があるからとか、まだ本気出してないだけだしみたいな感じで理由を探してしまうと、どんどん言い訳だけになってしまって行動が伴わなくて、最終的に自分がよし頑張ろうっていう時になかなか頑張りにくいってことですね。で、今日はやばそうだなって考えたり書き込みするっていうのは、この一日の始まりっていうのに対してそういうふうにやってしまうと、一日通してですね、なかなか成果が上がらなかったり、計算能力が下がったりとか、文章を読解する力が下がったりとかしやすいですよっていう話でした。
で、松井レベル3の中では、返答で分かりました、はいばっかりの人ってね、何も考えずにね、聞いて何か分かった気がする、この人の説明うまかったな、分かりました、はいっていうのはやめましょうって。で、そうじゃなくて、自分が理解したなと思ったら、その先生とかその先輩とかね、教えてくれた人に対して、今教えてくれたことをもう一回自分なりにちょっと、説明したいんですけど、聞いてもらえますかみたいに言う人はむっちゃ伸びるよって話です。自分の、意志が弱くやっても無理っていう思い込みがやっぱり強いとですね、行動がしにくかったりとか、どうせできないっていう感じになって、自分の失敗がなかなか出しにくいよっていう話でした。で、誰にも質問しないとか、あと、主張を曲げず質問に答えないとかね、これもコミュニケーションがうまく取れてませんよって。コミュニケーションがうまく取れないと、問題を解くってね、こう、小難しいことをね、質問してくるわけじゃないですか。そういうコミュニケーションが取れなくて、自分が答えたいように答えてしまったりとか、解きたいように解くとかね、考えたいように考えるみたいにしてしまうと、うまく問題をね、ちゃんと読み取って、適切な答えを相手に投げかけることができないよということですね。で、最後に言ってた、とりあえず親に聞くっていうのをやめましょうっていうのはね、あります。はい。以上です。で、最後に、頭が悪くなる習慣からさよならっていうね、今回一つだけ、たくさんさっき言いましたが、もう言いましたけど、今日本当は一番知っておいてほしいことを言います。実はネガティブ、ね、悪い風に考える、ね自分は不安だなって、これ大丈夫かなってね、次うまくいくかな、どうかなって考えること、実はこれはいいことなんです。ってさっきダメだって言ったじゃんって思うかもしれませんが、考えるのは朝起きて朝に考えるのはやめましょうってところですね。このネガティブっていうのは、自分が勉強して、やっぱ失敗しちゃったとか、うまくいかないなとか、解けなかったなみたいな感じになるっていうのはすごくいいことなんです。これ何かっていうと、人はですね、今まで、歴史もそうですけどね、人類の歴史でもそうですけど、こうネガティブに、うまくいくかなとか、大丈夫だな、かなとか、ね、どうなんだろう、怖いなって思うから工夫してきたんです。工夫したりとか、そうネガティブに考えたり、緊張したりするのは、実は能力を上げてくれるんです。アイデアが出やすかったりとかするんですね。もう本当に卑屈になってぐーって苦しんで、もう震えるみたいな人は別かもしれませんけど、ネガティブに考えること自体はすごくいいことなので、ぜひね、それは考えて、いいんですよっていうことをまず知ってください。なので、うまくいかないなんて頭が悪いのかなって、まず考えちゃうのは、考えて、その後行動するのがすごく大事。考えたまま、もう終わりだって、やめよう、勉強終わり、みたいな感じにするから繋がらないわけですね。で、まずいなと思っても次行動するんだったら、実はこれいいクッションになって、実は弾みが出て行動しやすくて、学力も高くなっていきやすいですよっていう話でした。はい。最後にね、言います。あなたはいつでもあなた自身の力で変わる力を持っています。ね。いつでも変わることができます。これは本当にそう。今、私の話を聞いて、いや、それ変われないなって思うんだったらすいません。私の力不足です。が、今日ね、ちょっと変われるかもって、もし思ってくれたら、一つでもいいんで、さっきやったことをね、見直して、ね、頭が悪くなる習慣を一つでもいいんで、まずは見直す。ね。ってことをやってみて、行動してみてください。で、行動したらぜひ、またね、報告したりとか、質問を私の方にね、してください。コメント欄でもいいですし、SNS でダイレクトメッセージね、送っていただいてもいいです。皆さんの質問とか悩みとか、どんどんこれからも答えていって、皆さんにとって、最高のね、環境づくり、そして、皆さんが成長していくっていうのを一緒にね、応援したいと思いますので、ぜひ今後とも、この動画をね、見ていってください。はい、今回は以上です。以上です。お疲れ様でした。バイバイ。